いつもありがとうございます。華道家のフライキです。今回はですね、池坊自由課で、クリスマスということで、テーマがですね、2つありまして、1つ目がですね、和風なクリスマス。生け花というと、伝統文化なので、日本の伝統文化ということで、ちょっと和風なクリスマスの雰囲気を、生けていきたい。もう一個はですね、こちら水盤にですね、剣山などを花留めを使わずにお花を生けていきたいと思います。これはボケの花ですね。すごくいい雰囲気のボケの花があったので、本当は洋風なクリスマスをやろうと思ってお花屋さんに買いに行ったんですが、これほど素敵なボケと出会ってしまったので、本当は一旦ボケこんな感じなんですが、はい、出来上がりですと言ってもいいぐらいの雰囲気にはなったんですが、クリスマスではないので、クリスマス要素をここから足していきたいと思います。クリスマスツリーをイメージして、この息吹を入れていきたいと思います。で、他のですね、クリスマスの王道っていうとですね、コニファーとか、ヒムロスギ、ブルーアイス、あとはモミの木ですね、あたりなんですけど、和風なクリスマスということで、日本の息吹ですね、息吹を入れていくと。で、今これがですね、剣山が入っていないので花留めがない状態で、重たさとしては、柿のですね、へりにかかっているとはいえ、向こうにですね切っているので、この重たいですね息吹を入れて、こっち側ですね、この水につく側にですね重たさを持っていって、ひっくり返らないようにしているというような状態です。次々花を足していくと、向こうに倒れたりこっちに前に倒れたりとかっていうことがあるので、ここに今重心を持ってくるようにしています。はい、ツリーっぽくですね、本当はもうちょっとやろうかなと思ったんですけど、この息吹の野生的なですね雰囲気が、かっこいい感じに入っているので、そのままこれでいきたいと思います。というで、今回ですね、ちょっとですねクリスマスって、通常セオリー的には真っ赤な赤バラなんですけれども、ちょっと大人甘めな、ちょっとおしゃれピンクだけどちょっと赤っぽいみたいな、ちょっとそういう感じのおしゃれなやつを持ってきてみました。はい、というわけでこのように仕上がりました。私のイメージとしてはですね、このボケの白い花が雪が降ったり積もったりしているような状態というところで、あと息吹はクリスマスツリーですね。斜めにはなってるんですけども、イメージとしてはクリスマスツリーということで、このボケと息吹で和風な雰囲気ですねを持ってきて、こちらの、甘めなバラですね。やっぱりクリスマスっていうとね、家族団らんの時だったり、あったかかったり愛情のシーンが多いと思うので、そういうものを真ん中とか前ではなくて、一本ですね、そういう濃いめで甘めなバラを一本、この上段の後方ですね、これ真ん中よりも後ろに入っているので、そういうところに持ってくるところで、寒い中にもあったかいのが少しかすかに見えるな、クリスマスなんだなっていうような雰囲気を、個人的にはですねイメージを表現させていただきました。で、ここからですね、少しだけ初心者の方向けのちょこっと解説なんですけれども、最初のですね、ボケの花が2本入った段階で、実際完成でもいいです。ボケの生け花であったり、冬の雰囲気を生けるとかっていうのであれば、2本で本当に完成でも全く問題ないです。じゃあこの2本余分なのかいらないのかっていうと、クリスマスの方向に持っていくんだったら、この2本の力は必ず必要になるということでですね、自分がですねお稽古の時にどこで終わろうかな、どこで、完成という風にしようかなっていうのを考えてみると、考えながらですねお稽古に向き合っていただくとですね、花に向き合っていただくと、
よりですね勉強に深みが出るかなと思います。例えばお稽古の中で3種類花があるんだけれども2種類しか自分は使わないでいいんじゃないかと思ったたらですね、これで完成ですって言うと先生があれなんで3種類目使わないのっていうことになってびっくりされると思うので、2種類入れた段階で先生この2種類で今回は完成でいいんじゃないかと私は思うんですけれどもいかがでしょうかっていうとですねまた、新たなですね教えを授けてくださると思いますので、そういったところで、スタートのところではなくどこで終わろうかっていうのをちょっと考えながらいけるとですねまたよりですねレベルがぐっと上がるかなと思いますので、ぜひぜひ試してみていただければと思います。ということでですね、剣山を使わずに穴止めと剣山を使わずに水盤とお水お花でですねバッチリお花がいけられたなというふうに思っていただけましたら、高評価ボタンのほどポチッと押していただけましたら幸いです。そして、当チャンネルではですね季節の生け花の動画を投稿しておりますので、チャンネル登録のほど何卒よろしくお願い申し上げます。ここまで動画ご視聴いただきありがとうございました。それではまた。